土砂降りでしたね。カメラじゃなかなか運動ですよね。知らんのだと思うんだけど。紹介させていただきます。なんか活動量がちょっと余分ありますね。それをした甲斐があります。これ中多分じゃあこういう感じね。っていうのもやっぱり来てそれやらないのがちょっと。あ、そうです。だからこの地帯は要はボタンの崖のこの、あくまで置き床を作ったりだそうだけど。今日の振り返りじゃないですか。書きます。これじゃちょっとね、近すぎて。さっきはちょっと、もう一つちっちゃいかなと思って。小さめそうだった。よかったです、これ。ねえ、なかなかね。いけないから、よかった、奥様と。前の方に入れてくださいね。
うん。